はい、回転です。スパイダーマン続けやっていきます。前回スーツね作ろうとしてチャレンジミッションね、チャレンジトークンを収録外でね稼ぎまして、ようやくねこの2つの、3つか、この全部ねスーツ作りました。でね、スキルも4倍ダメージとか、ステルスとか、銃弾を跳ね返すとかね、結構いろいろとその技能が手に入りまして、ちょっとね、4倍ダメージっていうのはすごいですよね。はい。ちょっとこれをね、使っていこうかなと。で、ミッションですけど、スパイダーハッキングということで、ここ行こうと。はい。モーガン・マイケルス。集団が爆弾を所持しています。ちょっと爆弾所持してるみたいだけど、ちょっとね、ほっといて。ちょっと近くまで来てるので、ミッションやっていきたいと思いますと。ほい。よし、あそこからノーマンのオフィスに侵入。セキュリティシステムをシャットダウンしないと入れないか。バレたらビル丸ごと封鎖されちゃうだろうし。ステルスか。ステルスだったらちょっと、ステルス、戦闘が始まるまではステルスのスキルをつけといた方がいいかな。スーツパワー。警戒していない敵の視界から見えづらくする。ステルス外からでもネットワークモジュールをハッキングできるはず。ネットワークケーブルだ。セキュリティモジュールまで辿ってみるか。セキュリティモジュール、あそっか、上のところか。これセキュリティモジュールって、あった、セキュリティモジュール。コードしてハッキング。ビルの周りに4つあるみたいだ。4つ。これならもう楽勝。なんだ、セキュリティチーム応答。セーブルチームアルファ待機中。電気系統がいかれた。ハッキング了解。問題を突き止める間外の警戒を頼む。楽になると思ったのに。あのビームというかね、倒しちゃダメあいつらあいつら倒したいんだけどな。ちょっと NG っぽそうだな。ちょっと難しいよそれ。いきなりこうどういう角度で来るか分かんないからさ、直線的なんだったらあれだけどね。分かんない。わっ、ちょ、全セーブルチーム、ソフトウェアに問題が発生したようだ。専門家を呼ぶ。了解。外の捜索を続ける。大丈夫かな、これ遠い。あそこだ。怖いな。モジュール2つ目。よし。何、全エージェント、何者かにサブシステムが乗っ取られた。デルタプロトコルを開始。っていうかドローン早すぎじゃない。ドローン来たよ。全チーム状況を報告しろ。いきなり動き始めるのやめてほしいよ、ね。オールクリア。ソフトウェアの問題なのか。さあな、確認中だ。ちょっと動きが、予測が難しいな。面と線でこう、面と点で来られるとね。全チームに警告。敷地内に侵入者がいる可能性あり。今データを分析してる。警戒しろ。いきなり下からフィアッとか来られると避けられないかも。怖い。おい、あれ。またサブシステムがオフラインになった。
誰か85階の外壁をスキャンしてくれ。了解、ヘリで向かう。やべ、ヘリ向きちゃった。急ごう。いや MJ、今はちょっと。すぐ済む、チャールズ・スタンディッシュの居場所を掴んだ。おい、ちょ危ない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 分かった。ちょ無茶しないでよ。どう無茶といえばモジュール見つけないと。あ、どこ行けばいいのこれ。分かんなくなった。こっちか。いやー、ちょっとあれ、完全に分かんなくなった。あ、こっちか。ああ、最後のミッケ。やった、ノーマンのオフィスでモーガン・マイケルズとデビルズ・ブレスの情報をゲットできますように。外部は異常なし、ビルを封鎖するか。待て、オズボーンさんが電話の最中だ。追跡を継続、誰かいるのは間違いない。難しかった。待て、安全な回線に帰る。ん、私を甘く見るなよ。部下に君のファイルをチェックさせた。この裏取引をバラしたとして、世間はどちらを信じるかな。森の中にいるのは私じゃないぞ。まった、電話の相手ってもしかしてフィスク。仁王像。フィスクを一体何の話だ。オークション会場の仁王像。 MJ が見つけたファイルの話してる。PC から情報をゲットできますように。大成功。意味ないから、とりあえず使ってみた。GR27。うん。モーガン・マイケルズ博士は主任科学者。でもラボの場所は編集されてる。AI 制御のクリスパー。もし実現可能ならどんな遺伝性疾患も治せる。脳胞性繊維症もハンチントン病も信じられない。うん、うわ、そんな GR27 がデビルズプレス。治療用に開発されたけど今のままじゃ生物兵器でしかないのか。唯一のサンプルはマイケルズが携帯してる。だから狙われてるんだ。マイケルズ博士を見つけないと。デビルズブレスが今回のこのね、クエスト、ストーリーのね、ちょっとまあキーになるものですと。まあクリアしちゃった。はい、ストレスを使うまでもなかったな。次、セントラルパーク。ピーター、何？ MJ 聞いて、デビルズブレスはもともと武器じゃなくて遺伝性疾患の治療薬だったんだよ、うん、でもまだ完成には程遠くて、治療する過程で体を傷つけるんだ。マイケルズ博士を見つけないと、こんな危険なものセーブルには任せておけない。手がかり見つけたかも。スタンディッシュがセーブルのセントラルパークの拠点に拘束されてる。彼はオズコープの CFO だし、博士の居場所知ってるはず。接触してみるね。接触？ガードがうじゃうじゃいるのにどうするつもり？こっそりと忍び込む。またね、危険だな。セーブルの敷地に忍び込む？そんなのやばいって。そして MJ をまたセントラルパークに行こう。いつでも手を貸せるようにね。そういうこと、いろいろサポートするのか。おお、いいとこだね、セントラルパーク。事件発生、仮面の集団がバスをハイジャックしたとのこと。ちょっとハイジャック、ごめん。ハイジャック、ちょっと警察お任せ。博士から伝言。ピーター、ついにひらめいたぞ。鍵は頭の中にあったんだよ。この私を見ろ。無限の可能性を秘めた脳がこの年老いた肉体に縛られている。
だが脳が解き放たれれば、怪しいこと言うな。可能性は無限大だ。神経インターフェースの開発では肉体の複製などというつまらない考えは捨てなければならん。いいかピーター、想像力と可能性に目を向けるんだ。脳に語りかけるんだよ。こんなに興奮してる博士初めてかも。興奮しすぎてないよね。やばいね。さあ、セーブルの拠点に忍び込むと。ジェイ。ジェイ。くそ。捕まりそうになってる。早速。15分前。接触？ガードがうじゃうじゃいるのに。どうするつもり？15分も経ってない。こっそりと忍び込む。またね、パートナー。スタンディッシュがあそこにいるはず。ガードの目を盗まないと。ピーターがくれたルアーでも試してみようかな。まったくもう捕まっちゃうわけね。あそこのフェンスの隙間から行けそう。ガードの気をそらすだけ。あっち。ここでしょ。フェンスにサーキットボードを設置するなんて誰が言い出したんだ。今のなんだ。俺は客人を見てくる。ここにいろ。了解。客人、スタンディッシュだ。どこかにいるはず。そっちじゃん。あいつを階段から遠ざけないと。遠いか。なんだ。危ねえ。デーモンはデビルズブルスの関係者を殺してる。スタンディッシュも狙われてるんだ。よし、行かないと。もうひれしずた。スタンディッシュ、やっぱり。また捕まってんのか、あいつは。まったくもう。で、スタンディッシュを確保しました。通信も遮断しろ。マイケルズやデビルズブレスのことをリークさせるな。くそ、発電機。すぐに気づかれる。調子はどうだ。輸送できそうか。問題。おい、何か見えたぞ。確認する。そう。どうする。音がした。見てくる。何もない。巡回に戻る。何の音だ。さっさと出発しろ。もうアップダウンについてるはずだろ。了解、出発します。ほら、行って。ふぅ、やった。よし、今んとこいい感じで。ブラボーとチャーリーがマイケルズの移送を担当します。秘密情報？ダメ、はみ出してる。行かないと。これって隠れ家？スタンディッシュならマイケルズ博士がどこにいるかわかるかも。
スタンディッシュのテント。またか。たくどうなってんだよ。コーヒー飲みたいな。行こう。はあ、危な。ああ、お願い。ハーコーにぶつかっちゃった。くっそ、どっから直前だよね。いい感じ、最高、最高。あれ、スタンディッシュのテント。いい感じだったのな。デビルズブレスを持ち歩いてたのか。おズボンにと。危な。ああ、お願い。本部、何か聞こえた。確認してくる。あめ。もういいよ。もういいよ。わ、なんだ。教えて、モーガン・マイケルズ博士はどこです。リーの手先か。そうなんだろ。いいえ。殺したいなら自分でやれと伝えておけ。私はデーモンじゃないし、セーブルでもない。近寄るんだ。記者なんです。それにあなたと同じでリーを止めたいの。ワトソン、聞いたことがあるな。ど素人が銃を構えたのない。聞いてくれ。銃を構えるなっつの。今パワリーにいるが、明日の昼安全な場所に移る。わあってびっくりして撃っちゃう。剣もあるし。グランドセントラル？デーモンが話してるのを聞いたんだ。奴らはあそこから。銃を。あそこから何？グランドセントラルに何向けるなっつってんの。やっぱ、しょうがねえな。セーブルの部下じゃないよね。絶対違う。ごめん、チャーリー。ああ、もう。ほら、行かないと。ちょっと待って。まだ話の途中。で、二人ちょっとステルスで倒して、ああ、ちょっとそのままにしとくの？ちょっとこけちゃって、つって。まあ、うまくいってくれるでしょう。なね、敵じゃないと分かって銃を向けてるっていうのも、ね、間違いなく人生最悪の脱出劇。 MJ 怒ってそう。いや、でもあのまま放っといても捕まるだけだったかもしれないわけですからね、うん、ねえ、一言言わせて。ごめん、チャーリー。気絶させて私の調査台無しにしておいて、ごめん、チャーリーしか言えないわけ。あんな時までジョーク。え、 MJ、 そうじゃないって。場を和ませたかったんだよ。場を和ませる。なんで私たち別れたんだっけ。君が仕事に専念できるようにだろ。あなたがいつまでも私を子供扱いするから別れたの。これはダメ MJ、 あれもダメ MJ、 危険すぎるよ MJ。 確かにスーパーパワーはないけど、悪者扱いしないでよね。武装傭兵の基地に潜入したんだよ。分かった、もうやめ。この話はまた後にしない。マイケルズについて何か分かった？分かった。マイケルズはバワリーにいて、明日のお昼に移動させられるって。最高。他には？僕が邪魔する前、グランドセントラルの話してた？それが、うん、なんでもない。ピーター、もう切るね。締め切り前なの。あの声、絶対まだ怒ってる。ったく、何がスーパーヒーローだよ。
さあちょっと落ち着こう。パトロールしてストレス発散。マーチを探索して装備とアビリティアップグレードしよう。おっとスーツが増えてます。スパイダーマン2099ブラックスーツかっちょいけど全然コストが足りないこれも収録外だな。まあ、まずちょっとまあ拠点トークンとリサーチトークンが大変なんでね、集めるのが。ただちょっとやってろよみたいな感じの表示になっちゃってますね。うん、これどうしよう。これ覚えたけどコスト3なんだよな。まあどれを取っても結構強くなるなっていうね感じですね。うん、これにしとくか。地味にこれは便利だと思いますね。ロケットを投げ返す、いいな。はい、ミッションが発生してないので、じゃあなんかやって、あ、これサイドミッションがあるんだったらちょっとこれをやっておこうな。これでね、次のメインミッションが来るまでちょっと別のねミッションやっていきたいと思いますが。スパイダーマン、スパイダーマン、助けてくれないかな。ルームメイトがずっと行方不明なんだよ。分かった、名前と最後にいた場所。名前はカルロス。ソーシャルメディアで顔認識サーチをかけたんだけど、ほら今からメールするよ。頭いい。君は？フィリップちゃん。よし、フィリップ、僕に任せて。他にも行方不明の人がいたら教えて。よし、写真に写ってる場所を特定すればいいんだな。自由の女神像が写ってるってことはここからずっと南、大学からは遠い、多分金融街かもな。マジで？あと言ってたらミッションが出てきたぞ。このサイドミッションのことか。ずっと南。サイドミッション飛べるときところが制限されるんだな。海辺のなんかねえ哀愁漂う。よし、写真に写ってる場所を特定すればいいんだな、フィリップ。写真を撮った場所に向かってるんだけど、これいつの写真？タイムスタンプは30分前。すっごい便利、この顔認識って。サク？ああ、卒論のプロジェクト、就活で使えると思ってさ。うまくいったら僕が推薦状書くよ。確実に大学の近くじゃない。南に向かおう。南に向かってるよ。あれ、マーカーが見えないな。これ多分あそこじゃないかな。あそことはどこですか？大学のずっと南のはず、多分金融街じゃないかな。ウォール街ってこっちの方？いや、そんな中か。
わからない。屋上のラウンジかな。自由の女神があるし、島の端に近い場所ってことかな。自由の女神があっちだ。スパイダーマン、この街から出ていけ。こっちを見るんじゃねえよ。お前ばかり起こす。全てお前のせいだ。クレーンが街をめちゃくちゃにしたんだ。間近で走る。とりあえずこの上に登ってみようかな。わからない。自由の女神があそこにあります。お、ちょっとなんかそれっぽいところあるな。これ多分あそこじゃないかな。うん、そこだね。かなり近い。近いな。あそこだ。ああ。あの学生たち、ハロウィンパーティーの奴らと同じだ。リーに操られてる。よし。炎が広がってる。早く止めないと。止めないとというのは、こいつら倒せばいいの？うわ、これで最後だな。あ、そう。で、行方不明者は見つけたの？どうなってんだ。いつも通りだったのに、突然怒りに駆られて止まらなくなってさ。もう大丈夫。でもしばらくネットは見ない方がいいかも。しばらくネット見ないのはきついな。はい、これでサイドクエスト終わったってことかな。あ、メインが出てきたね。ピーター、次のテストを始めるぞ。今どこだね。あ、すみません、バスが止まっちゃってタクシーもいなくて。できるだけ早く向かいます。はい、ということでね、次のメインミッションが出てきたところで、ちょっと時間的にキリがいいので、今日これでプレイ終わりにしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。回転でした。